どうも、こっぱちです。今日はですね、びっくりしたことが1点あります。ファイナルカットプロ10なんですけど、急にバージョンが上がりまして、今まで扱っていたプロジェクトファイルですとか、あと動画の素材関連がアップデートしないと読み込むことができない状態になってます。で、いきなりアップデートしてくださいって言って入って押したら、なんかね、嫌なことが起きそうなんで、バックアップ取りたいんですけど、ただ今まで扱っていたファイルのデータめちゃくちゃ容量が大きいだけに、バックアップも取れないんですよね。ちょっとね、躊躇してます。何をすべきなのか。まあ容量がね、今持っているハードディスク内で収まるのならば、バックアップ取ってからの方がいいと思うんですけれども、それがちょっとね、できないんですよね。かなりファイルがいっぱいあるんで、とりあえず適当なファイルを使ってこれから動画の制作をやってみようかなというふうに思っています。はい、ファイナルカットプロ10.1.2 に変わってしまったという報告でした。ちょっとこれからね、いろいろいじってみたいと思います。ではまた。